こんにちは。おはようございます。はい、今回はどういった動画でしょうか。はい、今回は第45回、体感展、まず審査風景から撮っていただき、展示会風景を皆さんに見ていただければと思っております。はい、でちょっと今回の副実行委員長の鶴下です。鶴下です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。私前出たこともあるんですけど、井浦です。はい、よろしくお願いいたします。じゃあ主にこの審査の風景を最初に撮って、で翌日の開会から販売のところまで見ていくという動画ですね。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ちょっと皆さん見れないところもね、展示の風景、搬入の風景、審査の風景、売店、見えないところからちょっと今日はいろいろと撮っていただきたく来ていただきました。はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。業者さんが皆さん準備しておられます。木山さん、はい、井浦さん、はい、秋元さん、はい、寺澤さん、和知さん、はい、で関西支部から橋本さん、はい、西川さん、はい、高橋さん、はい、この8名の方でやっていただきます。くれぐれも粗相のないように、頼まれたから入れるってないようにしていただくように。はい、わかりました。あ、そうだ。頼んで。あんま変なこと言わないね。これ4点選んでください。はい。はい。これ中型じゃないでしょ。測った方がいいんじゃない？60センチ以下でしょ。微妙だなこれ。60ぴったりだ。握手型は40まで。45。スケールはスケール。なんかポックが下じゃない。あれ新鮮じゃないんだ。ダメですよ、みんなここに。これ今選ばれたのはそう3本今ので第一次選考で3本小白の場合が4本選ばれて、はい、それが一応今ノミネートされてこれで第二次選考のお客さんが来て選んでくれるっていう今業者さんが選んだんだけどこれで一般の審査員さんたちが来てくれるんでこれで今度はこれで賞が決定っていう次の。なるほど、はい、ちなみに審査基準とかは何個かあるんですか？いや基準っていう基準はないけどやっぱり僕たちが見た目でやっぱり持ち込みの良さ鉢の移り枝配り、それ全て兼ね備えた中で一応そのエントリーされたものの中から選ぶという形ですね。本当に難しいんですよ。みんないいから選ぶのはね。まあそうですよね。もう小白なんかもね良かったし臓器なんかも結構激戦でね結構いいのあった。ただ部門でねちょっとねその年でサイズの小さいのとかさつきなんかちょっとね少ない時もあるので時期がちょっと違うとねそうするとどうしてもそれが選ばれるとかになるんでちょっとねいろいろとその年によってやっぱりその流行りもあるし変わってはきます。で出品数が多いとか少ないとかでも、そのもちろん通過率が変わってくるとやっぱり変わりますよね。そうだね、やっぱりレベル高いとして本当難しいですね。コーツつけがたいんで。なるほど。一応これが最終選考の審査対象になるっていうことですね。はい。お疲れ様です。本日はお忙しい中、第45回体感展審査会にお越しくださいまして、誠にありがとうございます。NHK 京都放送局長屋敷陽太郎様です。どうもよろしくお願いします。今回理事長長澤浩二様です。それではまず全作品の最優秀作品に贈られる内閣総理大臣賞より審査投票を始めたいと思います。こちらにあります全部門のうち1点をお選びください。内閣総理大臣賞は99番の心拍が選ばれました。おめでとうございます。Premier Minister.
文部科学大臣賞の投票に移りたいと思います。文部科学大臣賞はこちらの小白の大型、こちらの雑木の大型、それとさつきの大型、こちらまでの中より1点お選びください。栄えある文部科学大臣賞は115番の心拍に決定いたしました。おめでとうございます。商品部門の中から一番素晴らしいものを1点お選びください。23番と14番と107番の階段に決定いたしました。おめでとうございます。6番と93番、96番の中からお選びください。長寿版ともみじかな。もみじ。取ってください。ちゃんと構成にやってますから。こんな感じなんですね。そうなんですよ。結構しっかりしてるでしょ。投票ですよね。投票です。その時のニュアンスでみんな好きな人を選んでもらって。京都市観光協会賞商品部門は70番の追加で決定いたしました。おめでとうございます。皆様、長時間の審査大変ありがとうございました。これで審査員による審査投票はすべて終わりました。お疲れ様でございました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。俺が結構忘れたな。いろんな業者さんが明日から開催されるので出店準備しております。はい、おはようございます。おはようございます。昨日の審査を終えて、はい、内閣総理大臣賞を取ったものがこちらに展示されているということで、今回大観殿の展示の中で一番最優秀な作品、内閣総理大臣賞を取ったのがこの心拍です。はい、これは以前にですね、東京である国風展という盆栽で国風賞も取った木なんですけど、今回激戦で、これが一番の賞に選ばれたということです。で、この心拍のいいところというのはこの白いところがシャリって言って、はい、時代感を見せるもので、この動きとですね、迫力、これがやっぱり皆さんの目に留まったのかなと、審査員の目に留まったのかなと思ってます。なるほど。あと飾りの中で、調和をされて下草とそれとですね、調和ができてるかなと思ってます。これと戦って、2番手になったんですけど、文部科学大臣賞、はい、これも心拍っていう木で、ものすごく動きがあってうねりがあって、すごい木なんですけど、強いて言うならばここの枝ですね、はい、がもう少しできてればこっちの方も価値観があったのかなと。もうこうそうです、迫力はすごいですよね。迫力的にはね、皆さん見たらこうあるっていうのがあるんですけど、なるほど、完成度からいくと
やっぱりそういう感じでこっちの方が皆さんの目に留まったのかなっていう、審査員の方がそう判断したってことですかね。なるほど。迫力は本当にすごいですけどね。確かに下枝があったらもっといいなっていうのはできてればですね。ああ、なるほど。でもまあこの持ち主もぜひこの体感展45回っていうのを出したかったっていうのもありまして、なるほど。でここで挑戦をしてみたんですけどね。こう出した木っていうのは何年か経てばまた別のところに出せたりとかもするんですか？別の展示会、国風展とかはまた出せるし、体感展も開ければ3年かな、開ければまた出せるチャンスはあります。じゃあもっとここからさらに成長した姿が、あとまた5年10年と経った後に、これをまた再度チャレンジしてまた内閣総理大臣を目指すとか、そういうことはできます。楽しみですね、その姿を見るのも。まあ将来性のある木ですね。そうですよね。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。はい。財団では100年の奇跡ということで、はい、ここ100年の間に使われた盆栽を飾らせていただいてます。一つ目はこのヒマラヤスに吉田茂さん、初代会長の盆栽会の会長の木ですね。本来ヒマラヤスでしたら地にあったら、ね、こんな太くなっちゃうの。はい、それが鉢でずっと100年ですからこんなにこびた感じになってますね。はい、ここら辺もここ100年で作られた作家のやつで、こう代表的な竹本隼太、はい、幕末の方ですね。幕末の、旗本の息子さんでこの道に入って、はい、まあ、やってる間は食べられずにでもいい作品を残したね。この中で有名な幕津鉱山で霞富士ですね。ここに富士が出てるのね。ああ、この竜が少し富士山っぽいと。そうですね、名鉢です。こっちは平安鉱山っていう、これなんかこう垂れたような。そうですね、釉薬の垂れと大変珍しい名鉢ですね。こっちはもう盆栽の大家であった伊藤明治さんの盆栽の名札。盆栽の名札。へえ。そのね、歴史がこちらは盆栽界で代表する小川雄山という蜀の作家の最高峰で名平和となっています。平和。はい。こちらも素朴で人相です。これはウコンの野水で大変粘りが良くて目出しの時すごく綺麗な木ですね。優しい感じの。はい。こちらは尾張で。昔だと、精進押しの光とか奥に飾るからこんだけ発光の綺麗なものを飾ってもわんと浮き出るような宮ですから。これはこの辺りだから乾隆年生ぐらいのロキン用の鉢ですね。大変名品です。なんか昔の鉢なの結構鮮やかな色なんですね。ロキン用って幻の釉薬と言われてて、幻の釉薬。はい。このふわーっとパパーってもこれがなかなか出なかったんですよね。はい。水府山地って水戸の文人臼井さんっていう方が急増した大変こう水石なんかで大化を持っています。なるほど。こちらは原田法雲っていって銅板の最高峰。どうなんですかこれ？はい。浅草に神戸屋さんってあって、はい、そこの一番弟子なんですよ。はいはい、でも法雲の名前の方が先に出てきちゃって、まあ、有名なこれ万事透かしの名品です。すごいですよね。はい。こちらも乾隆年生の小当たり腕で修正奉公って言ってね、どっかに落下があるので大変な名鉢なんですよ。特にこう古い鉢で雲足の鉢って少ないんですけど、はい、この名品、これが水石界を代表する名羽衣という石。この羽衣の台をね、一貫斎って人に頼んだの。はい、そしたらちょっと待ってないって言って、ヒノキの一枚板を作ってここで回せましょうっつってヒノキの一枚板作って有名な名鉢。これももう水盤としては本当の政治の浮きボタンとか名品ですね。最後は原爆の木。2キロぐらいのところで生き残った、はい、
広島の木ってことですね。その時代を全部見て生き抜いた木ですね。なるほど。以上でございます。ありがとうございます。すいません、お忙しいところ。はい、おはようございます。おはようございます。いろいろと皆さんの説明多分今いろいろと喋ってたと思うんですけど、これから一般の席の、ご紹介ちょっとさせていただきます。お願いします。今回ね初めての試みでビッグサイズの盆栽が並べます。盆栽って床の間飾りが多いんですけど、やっぱり置けない木ってすごくいっぱいある。でも迫力もあるしすごいいっぱいあるんで、そういう木をみんなに見てもらおうと思ってちょっと今回この試みで1234567席作ってあります。はい、サイズでいうと1メートル以上とか。1メートル以上ですね。普段、展示できにくいっていうか、できにくいですね。床の間の中に入れるのはちょっと難しいかなっていうので今回、大きくちょっと作らせていただいて、サイズ感がすごくあるんですけど、そうですね。こういう中で、楽しんでもらいながらこういう盆栽もこういう飾りもあるんですよっていうのをちょっと今ご紹介しているところです。今度はこの沖縄にあるガジュマルですね。あ、ガジュマルなんですね。すごい迫力がこれとてもすごいんですよ。太さもあるし。すごい迫力。確かにすごい。で次の黒松。もうこの黒松も素晴らしい。もう木肌も素晴らしいし、古さがもう葉っぱ抜群ですよね。葉っぱも短いですね。葉っぱも短いですね。発祥もとてもいいと思いますよ。これは大観殿の特別飾りの賞をいただいてますね。この2点今年の2点飾りでやらせていただいて、これなんかもすごいですよ、サバミキで。ただやっぱり床の間にねちょっと飾るにはちょっと窮屈に180の中に収めるには窮屈かなと思って、でもすっごい気はいいので、やっぱこういうのがねやっぱ世の人に見てもらうっていうのはとても今回の企画としては試みてます。これもそうですね。これはそんなに木1本はそんなにでかくないんですけども、やっぱこういう飾りも楽しんでもらえる。本当に大観点はね特に掛け軸、さっきもそうなんですけど結構掛け軸を皆さん飾って本当自由に飾るっていうのを楽しんでますよね。京都っていう場所柄もあり、時期もよく紅葉もしてるし、観光客も多いんで、海外の人も特に今多いんで。あと背景黒っていうのが見やすくていいですね。そうですね。もう特にもう落葉されて枝なんかも綺麗に見えるし、これなんかもすごいですよ。大きさがね。もうこの中に大木がドンっていう感じでね、迫力が半端ない。で今度ちょっと変わった飾りでちょっとすごいですね。これも箱には入れず、外の景色を持ってきたみたいな。なるほど。下どうなってるんですかね、これだけどうやって支えてるんだろう。多分これだけこの人はちょっと企業秘密。企業秘密で。すごい。室内でよくできるの。室内でね、こういうのもね。すごいな。マンションのエントランスとかにこんなの置いたら最高ですから。置けないですよ。抜けちゃいますよね。持ってくるのも大変だけど。ここからあと一般席の A 席ですね。黒バッグで飾らせてもらってる A 席っていうのがあって、ちょっと幅も取って黒く感じのよくしてある席ですね。みんな綺麗ですよ。本当に軸入れて、ここに添えも石でしたり天灰でしたり、いろんなの飾って楽しんでますね。これ絵とかでもいいんですね。もちろんもちろん。なるほど。やっぱ季節柄出てますよね。紅葉してる葉っぱに鳥を乗って、そういうのを本当にここ皆さんで考えながら、みんなで業者さんと愛好者さんが話し合って多分こういう飾りを作ってきてるんだと思うんですけどね。とても素晴らしいですよ。本当にそれが楽しめます。体感っていうのは特に。本当に本当に勉強になります。いろいろな僕たちも見てても。今度 B 席っていう席ですね。 B 席。これは背景の違いってことですね。ちょっと背景の違いと、あと仕切りがなかったりとか。なるほど。これはこれで綺麗なんですよ。でみんなここにちゃんと仕切りも入ってるし、本当にこれもみんな飾りで綺麗ですね。紫色。器も綺麗だ。器もすごく綺麗。そうですね。これ湯でこんだけね、すごいですよ。水切れにも耐え。紫支部ね、水切れすごいするんでね、水大好きだから。やっぱり見物多いですよね。この時期だとちょっと花物が少ないから、この秋の時期に見物はピラカンサとか、柿もそうですけどね、すごいいいじゃないですか。もうこういう席とかなんかもね、やっぱり遠くを見てる
がとても素晴らしい。なるほど。やっぱこう景色がね見えますね。本当になんか想像できるというかね。これなんかもう賞取ってるんですよ。ああ、これ昨日 KBS そうです。はい、KBS 京都賞。はい。これなんかもねうねってる木がとても素晴らしい。持ち込みもすごいいいですよ。枝もこれも素晴らしい。飾りも面白いです。飾りも面白いですよ。大きな絵ですよね。人気者ですよね。これ鉢なんかもね飾ってるところあるんですよ。邪魔よ。入っちゃうよ。入りたから来てもいいけど。これなんかねとても鉢で作家ですね。斉田三歩さん。あ、三歩さん。はい。斉田さんお父さんからもやられてるしね、息子さんが作られてるみたい。とても素晴らしい。網代がとても綺麗です。この大きさだとね、なかなか作れる人もなかなか技術ないと作れないよね。今ね、希少ですよとても。あ、こっちもね鉢も飾ってますね。本当に自由な飾りなんでね、みんないろんな飾りされてますよ。なんかルールとかは特にはないですか？特にないですよね。まあ一応まあ基本的なルールはあるけど、まあその中でもみんな崩して遊ぶっていうのが醍醐味かなと思います。特に京都なんかはそれが合う場所だと思います。もうすごいですね、西松荒々しい感じは。荒々しい感じのね、すごい野生にあふれた姿が素晴らしいです。こっちも結構鉢がある。これ中野餃子さんね、今大人気の祭りで大隅切りって一番人気の形ですよね。素晴らしい。結構ね年なんだけども今まだまあ作家活動されて一生懸命ねやってますんでね。新作なんですかね？新作だと思いますよ。これは徳尾さんって近代防災の、会長さんずっとお付き合いがあってね、ここにずっと続けてもらって、あとさつき防災の結構ここにポツポツ入ってきたんで、さつきは結構どうしてもね花の時期ねみんな楽しむっていうイメージがあるんだけど、今この時期でもちょっと葉っぱが少し少なくなって幹肌とか枝が結構見えてきて、とてもまたこれはこれで優しさの中に力強さが素晴らしいと思います。これなんか特にさつき協会賞。さつきの賞もあるんですもんね。さつきの賞もありますよ。もちろん。本当はねもう全部ね一個一個紹介したいんですけど時間がねないので。そうですね。一個一個全部すごい木はね。ぜひ見に来てください。本当に素晴らしいですよ。去年のね大観展特別出品今回は去年の内閣総理大臣賞。こちらです。こちらが去年の、今回特別招待席で飾らせてもらってるんですけど、これなんかもう大きさも迫力もあって素晴らしい。そうですね。もうやっぱね心拍がやっぱねこのシャリと水水のコントラストがとても素晴らしいので、やっぱこの迫力感、あと枝がすごい充実してて、そうですね。素晴らしい。もちろんも素晴らしいし。今度は個展がねここでね個展ブース。これも特別企画で、個展ブースといって、体感展はね個展で席作れるので、結構個展ブースがちょっと2、3席入ってるんで、その紹介ちょっと今これからさせていただきたいんですけど。なんだろう、昔の書とですね。書と軸と多分ちょっと僕もどういう意図かはちょっとわからないんですけども、そこ書いてありますからね。そこに書いてあるんで。やっぱりみんなね歴史に絡んだものがね皆さん好きだし、もう盆栽っていうのは特に歴史のもの、その中でのやっぱ遊びが醍醐味だと思いますので、なるほど。多分皆さんここにいろいろとテーマがあって作られてるんだと思います。ぜひ来てみてください。はい。ここは水石の特に水石と掛け軸とのコラボですよね。もうすごいもう名前のついた石とか、もうこれ旧素晴らしい。これがすごいですね。大徳寺さん伝承石ですよ。すごい文字まで入って、文字まで入っちゃってる。解石台座もすごいし、こっちもね人影の鞍馬石とかね、素晴らしいですよ。書も素晴らしい、軸も素晴らしい。
ぜひ聞きください。全部素晴らしい。ぜひ全部素晴らしい。本当に個展はね、もう自由に飾れるんですね。横山大観。ああ、横山大根観。山さんね、いつも飾られていただいてるね。やっぱり根山さん福島県出身なのでね、やっぱり1位っていうね、やっぱ機種なんかもね、今ちょっと暑さでちょっといろいろとありますけど、とても作もいいし、素晴らしい。 1位の飾りですね、こ1位のこはね。すごい。こちらにもどうですか。はい。個人で出されてる方なんですけども、自分のコレクションをランダムに置かれて、国空でも出品されてますし、結構愛好者の方の中でとっても熱の入られてる愛好者だと思います。今度こっちの裏側なんですけど、はい。岡山の斉藤さんですね。この方も毎回いつも個展やっていただいてて、やっぱりテーマが口なしよ。四天王ですよね。ああ、口なしの四天王。の自分でこうイメージされて全部こう飾られて、素晴らしいですよ。絵と一緒にこう飾られてるっていう、やっぱりテーマも素晴らしいですよね。やっぱり盆栽っていうのはどうしてもテーマとかやっぱり歴史とか、そういうのは自分でこう作ったりとかもできるし楽しめると思います。なるほ今度は蜂の個展いきましょう。蜂、これもすごいですよね。これ大霊山って言ってて、ちょっとあんまり世には出てない蜂なんですけども、今回世に出てない中でもコレクションされてる方がちょっといらっしゃいまして、一挙に展示して、すっごい白だからまた色も釉薬もすごく映えが良くて、でちょっとここではなかなか長い説明ができないんですけども、ちょっと文面でねこう作られているので、ちょっと文面をちょっと見ていただいて、はい、QR コードがあるんで、はい、QR コードもありますから、ここをスクショして読み取れば、皆さんもシュッてやってくださいね、皆さん。ぜひこういう鉢なんかもやっぱりね、盆栽には必ず必要なものなんで、でこういう鉢の鑑賞っていうのもやっぱり素晴らしいのでね。で一人の作家さんをこんだけ集めた人がいるってことですね。そうなんですよ。それもすごいですよね。でこの作家さん結構もう幻の作家さんなんで、もう自分で好きで、もう全然ご存命ではいるんですけど、もう作品の作筆はされてないんで、とても貴重な鉢だと思います。もうすごいんですよ。鉢が綺麗で、もう来ていただければ分かるんですけども、作りもすごく素晴らしい、釉薬もすっごい研究されてるので、いやすごいすごいですよ。これ全部手びねりですよ。手びねりで型じゃないんで手で作っていくんで、すごいです。そのできるんですね。できるんです。手びねりで、型抜きでね一生懸命作っていくっていう。好きじゃなかったらできないと思いますよ、やっぱりこれ。ね。釉薬もいろんなのが。今のありますよ。龍なんかも龍こっちは。本当だ。鶴かな。王かな。これもやってる。ね。これはもう素晴らしい。もうこんな感じで結構ね、体感展っていうのは結構自由、本当に自由に飾りもできるし、個展も皆さんいろんなの楽しめると思うんで、ぜひ参加していただけたら嬉しいです。ありがとうございます。はい。場所が変わりました。はい。ちょっと今デモンストレーション会場なんですけども、まだちょっとデモンストレーション始まらないんですけども、これから大町勲さん、デモンストレーションでちょっと私解説で入らせていただきます。なるほど。はい。今日ね、本日デモンストレーションやるんですけども、午後から、ワークショップもちょっと開催します。はい。でそれはね、先着30名様限定なんですけども、よければそういうのも参加していただきたい。それでちょっとこの画像がね流れるのがちょっとすぐじゃないんですけど、23日の午後2時からも、行います。で私も、ワークショップの方講師として入らせていただきます。皆さん無料なんですよね。無料です。無料で参加できるわ。無料で参加できます。どんなことをするんですか。一応心拍を持ってきてるんですけども、針金を少しかけたりとか、みんなで正面決めたりとか、もう講師がねいっぱいいるんで、理事の人たちがちょっと講師みんな、6人入ってきますんで、みんな散らばって話もします。その先生方もすごいね。いろんな先生方もいっぱいいます。だから聞きたい質問もあればいっぱい質問もできるので、なるほど。ぜひふるって参加お願いいたします。はい。
おはようございます。本日はお越しいただきましてありがとうございます。今回デモンストレーションをさせていただきます、大町勲と申します。そして今回、アシスタントをしていただく井浦隆です。2時間ぐらいですけども、どうぞ最後までよろしくお願いします。この木は葉っぱが東北真柏でちょっと葉っぱがちょっと粗いので、ここに糸魚川真柏のいい葉を継いであります。でここからちょっとね、針金っつって銅線で枝を矯正していきます。こういう針金かけるコツなんかありますか？引かなきゃ意味がないので、その枝に太さに合った針金の太さをチョイスする。細くてもダメだし、太くてもダメだし。これがね、シャシ枝っていう枝になります。全体的に。でこれがシャシ枝を流した時に受ける受け枝ですね。でこれが10カンプになります。頭ですね。はいはい、すみません。巨匠、おはようございます。巨匠。儲かる樹種はどういう樹種が儲かるんですか？儲かる樹種はどういう樹種が儲かるんですか？やっていただくと、よりやっぱり愛着があるんだ。これで一回、ありがとうございました。では大観店に出店している盆栽園をいくつか紹介いたします。誠に申し訳ございませんが、今回音声トラブルということで、ナレーションベースでお届けいたします。一つ目は三浦梅樹園さんですね。日本商品盆栽協同組合理事長の園主様が運営されております。小学から雑木まで幅広い商品盆栽を取り扱っております。で、盆栽の相談も、丁寧にご答えしてくださいました。続いては、松花園さん。とてもですね、明るい園主さんで、今回のおすすめを聞いたところ、500円のハゼの木ということでした。すごくね、こちらも明るい、本当アットホームな印象のお店です。商品盆栽を中心に取り扱っていらっしゃいます。非常にですね、また行きたいなと思える、笑顔にあふれた雰囲気でした。はい。でこちらはフランクカスタムジュエリーさんですね。金属加工によるテンパイやアクセサリーなどの販売をされていると。かなりね、独自性の高い商品が並んでおりました。こちらは盆栽道具の金新さん。井浦さんのおすすめを聞いたところ、彫刻の道具ということでしたね。こちらね、先端が細くて扱いやすそうだなというふうに思いました。他にもですね、様々な盆栽道具を販売されております。でこちらは、静岡骨董館さんですね。山椒のお面がこれ気になっておりました。穴が開いてるのでね、これテンパイだと思うんですけど、もしかしたら鉢として使えるのかなっていうふうに思って見てます。骨董店ということなんですけども、盆栽も、販売されているということですね。でこちらが園主さんです。でこちらが常滑鉢の磯村商店さん。常滑焼のさまざまな鉢を売っております。売れ筋の商品聞いたところ、美芸が人気ということでした。で画面に映っているのは、これは柴勝さんの作品だと思われます。その他にもですね、多くの作家さんの鉢が販売されてますので、ぜひ行ってみてください。でこちらおなじみの、平松春松園です。で平松さん、ちょっとこの時ご不在だったんですが、トシさんがいらっしゃいました。小白のね、商品盆栽が多く並んでます。で中でもこちらの黒松は古さとね、この幹の動きが素晴らしいなっていう印象でした。
で、平松さんは今現在オンラインスクールっていうものを開講されているそうなので、気になる方はですね、盆栽ジャーニーで検索してみてください。で、今回、取材にご協力いただいた盆栽園のね、ほとんど、全部ではないと思うんですけど、ほとんどの方は盆栽球見たということで、何かしらおまけしてくれるというお話をですね、井浦さんが皆さんに言っていただいたので、明日、もし出かける方とかは、声かけてみてください。で、最後までですね、ナレーションとなって本当に申し訳ございません。大観展は2年ぶりに訪れましたが、やはり国内最高峰の、木と人が集まるっていう素晴らしい展示会でしたね。明日、明後日も開催されてますので、京都周辺の皆様はぜひですね、足を運んでみてはいかがかなと思います。で、また、12月12日から14日、上野グリーンクラブでですね、作風展が行われます。盆栽師が競い合う最高峰の展示会ですので、こちらもぜひですね、皆様行ってみてはいかがかなと思います。で、なんかね、今年から作風展のお店ですね、販売のお店も結構増えるっていう噂も聞いておりますのでですね、そちらもまた詳細が分かりましたらお伝えできればなと思います。それでは皆様ありがとうございました。